先週の5番を取り直しましょう。今日、先週って12月の4日ですよね、確か。5番ですけど、A と B が、MNC で、これ正規にします。それで、AB イコール、BA とします。そしたら、同時対角化できるっていうことですね。ユニタリー行列があって、U スター A、U、これが、それで、U スター BU が、まあ、これ何だっていいんですけど、まだベータ1とかいうふうに、と対角化できるっていう。この問題です。で、ちょっと先週は、先週取ったのは、ちょっとやめまして、でですね、まず解一をしましょう。それでこれは実はAB イコール BA からそのどあるこれ U1 ぐらいにしますか。で、AU1 が α1U1、BU1 が β1U1 というふうに、とできるわけです。で、もちろん U1 は消えてないっていう。これはこれは講義ではメモに書いただけなんですけど、まあもう一回やっとくと簡単で、一つだけ固有値を取りましょう。それで、Vα1、Vα1 は、これちょっと A ってつけないきゃ、何の A か B か分かんなくなっちゃいますね。これの規定を一つ取ります。だから P1 から PL ですか。まあ何次元でもいいんですけどね。で、これこれを延長して、付け加えて P1 から PL がなんというか規定CN の規定にします。それ大事なのはこの J が1から L の時に B BPJ はまたその BPJ がまた Vα1 に入っていることを示します。で、それどうしたかというと、この定義何かというと、A 倍の BPJ が、α1 倍の BPJ ですね。今 J はこの Vα1 の規定ですから。それで、計算するともう、もうここに書いちゃえ。そしたらこれ BAPJ でしょ。で、J が1から L だから、α1 倍、B の α1PJ で、α1 出すとこうなっちゃいますね。ですから、BPJ ってのは Vα1 にまだ残ってるわけです。で、そうすると、簡単で、B に P1 から PN かけたら、ここは LG で、これ B2 ぐらいにしときますか。わかんないというふうになります。こんなふうになります。まあ、要するにこれ、
を説明すると、J が1から L の時は、BPJ は、なんとか倍の P1 から、要するに VR ファー1に入っていくんですけど、こうなりますから、だからこの、なんとか、この星 L 個が、ここになってるわけです。そういうことです。あとここ0ですからね、ずっと。そういうことです。で、これをイコール B2 にしましょうか。で、ファイ B2 のベータ1が0と、一つこういう人いるだけです。これ L 字方程式ですから、コーン一つあるわけです。一つ以上ありますから。で、これ取ります。で、そうすると、そしたら、R は QJ、CJ でいいかな。R、C でいいですか？もう。これ、not 0に対して、B2C が、ベータ1倍の C です。で、そうすると、実は、B の、P1 から PL まで取っちゃって、これ C かけますね。そうすると、これ、実はここは、どうなるかというと、この B2 が、B2 の C になる。ちょっと待って、間違えちゃった。ごめんなさい。P1 から PL の、B2 になって、これ C になります。で、B2C は、ベータ 1C ですから、こうベータ1出しちゃって、P1 から、PL の C になります。というわけで、ここで、これをイコール Q と置くと、Q と置くと、BQ が、V のアルファ1、これ A ですね。入ってて、BQ がベータ1の Q になります。で、これはこれはごめんなさい。Q です。Q です。Q が、B、これは AQ がアルファ 1Q ですからね。まあ、ですから、これは固有値アルファ1の、固有ベクトルの、また、定数倍の和は、固有値アルファ1の固有ベクトルですから、この Q は A についても固有ベクトルです。だから、これで、その、同時の固有ベクトルがあるってことが、示せるわけです。まあ、これは講義でも喋ったことなんですけど、それで、これで、じゃこれ使います。だから、で、大きさ1にします。以下、Q1 じゃなく、あ、まあ、Q、U1 として、これを大きさ1とします。今作ったの、で、それと、AU1 が α1U1 ですか。それから、BU1 が β1U1 になります。こういう状況ですね。で、もう、で、また U なんとかって混乱しないですよね、多分。で、それで、U1 から UN と、これは CN の赤色起きて作ります。延長して。この規定の延長とか赤色起きての延長っていうのは、しょっちゅう出てきます。理論的なことをやるとき、必須ですね。で、そうすると、AU1 が、これで α1000 で、これ分かんない。で、ここは A2 に増やしますか。で、さっきの B2 とぶつかっちゃって嫌なんだけど、まあいいやっ
って感じ、まあ、H2 ぐらいにしましょうか。こうなりますね。で、今から示すのは、何かというと、ここが消えるっていうことを示します。だから、示すのは、で、A が正規だ、これは実は A が正規から交換0になります。こうなります。それをまず示します。それで、あ、すごく大変ですね、本当にこんな。それで、で、あ、間違えてる。これだから、A の U1 から UN ですね。で、だからこれを U にしましょう。だから、U スター AU が、アルファ1のここ0ですね。それで、ここは分からない。それで A1 になります。でですね、ここで、そうすると、これ、実は正規になる。A が正規だから、正規になります。定義通りやるだけですね。それで、で、じゃあ、それに、だこれは、ちょっともう大変だよ、C ぐらいにしておきます。まあいいや。で、これは X にしますか。しょうがないから。で、だから、X スター X イコール、XX スターが正します。で、これを使います。で、これ、整理数っていうのは、どういうことかというと、X を、こうしましょうか。で、列ベクトル表示と行ベクトル表示すると、これの、IJ 成分は、あ、こんな頑張る必要ないんだけど、書いとくと、これ、ここの I 行ですね。X タ、左から言うと XR の I 行というのは、どこから来るかというと、この X の I 列ですね。これの星ですね。で、ここの、そうとこの XJ が来ますか。で、次は、こちらは、XI と XJ の星が出てきます。で、なんだけど、I イコール J でいいです。I イコール J。そうすると、これ、何になるかというと、実は、これも本当は教えてもよかったんだけど、XS の、事情が、I と J 等しいですからね。で、これ、大きさになりますから、うまくいきまして、こうなります。まあ、これはわかります。ここが大事なところです。だから、これはあんまり、こういう、ちょっと細かいことで、どれが重要なのか僕にはわかんないんですけど、行、I 行の大きさと、J 行の、S 行の大きさと S 列の大きさが等しくなります。これは正規行列の大事な性質なんですけど、で、そうすると、これについてやるとどうなりますか？で、これ、そうすると、だから、これ、アルフ、あ、S イコール1の場合ね。これ、そうすると、列の方は、アルファ1の絶対値の事情ですね。あっと、列ですね。で、これ、そうすると、これ次は、ちょっと変だけど、ちょっとここを変えちゃうと、B、まあ、いや、なんとか2、なんとか N にしましょうか。なんとか2の事情。なんとか、なんとか N の事情で。で、そうすると、これとこれが消えまして、で、これ0ですから、なんとかに、
コール、なんとか N イコール0になります。まあ、こういうふうになります。めでたいというわけなんですけど、そうすると、ここ0になっちゃうわけね。ですから、この状況で瞬間的に見えまして、実は、で、B も同じですね。B もここベータ1になって、というわけで、しまいでして、もう一回書くと、U スター AU が、こんな風になっちゃいます。ここ0ですね。ここ0ですね。で、これ A1 ですか。で、U スター BU も同時に、ベータ1で、で、これで使う、これからすぐ出るのは、もちろんこれ、これ、両方とも正規です。正規行列について、U スターなんとか U ってしちゃうと、また正規ですから。で、そうすると、わかんのは、ちょっといい加減にしちゃうと、H 正規になります。これ、定義通り書くだけです。で、これ、B1 正規になります。で、それで、さらに、U スター AU と U スター BU、これと実は逆も、U スター BU と U スター AU が等しくなりまして、これ消えて BA と AB、等しいですね。で、だからこれかけると、まあ、こちらの方は、アルファ1、ベータ1の、A1、B1 ですか。で、これはアルファ1、ベータ1の B1、A1 になりまして、だから A1、B1 は、果敢です。で、しかも A1、B1 は、B1、A1 です。まあ、というわけで、これは機能法の仮定を使うと、大変でしたけど、機能法の仮定を使うと、N、V にしますか。V は、N-1 次のユニタリー行列があって、V スター AV が、まあ、アルファ2から、それから、V スター BV が、こんなふうに対価ができます。で、そうするともう、ごめんなさい。これ嘘です。正確には、V スター、AHV ですか。V スター BHV になります。というわけで、で、あとはもう簡単で、これちょっと V1 にしてください。で、V ってやつを、これ 1V っていうふうに書いちゃうと、これ UN になりますから、そしたら、もう楽でして、V の、V スターの U スターの AU スターの V っていうのが、実はもうちょっと書かないけどね。アルファ1で、ここがなんだっけ。V1 スターの AHV になって、これがアルファ1の、こうなります。で、こちらの方は B にしたら、これスターいらないですよ。これも同様で、もう、結果から書くか。データ1で、V1 スターの B1V になりまして、V1 ですか。ここ V1 ですね。ここはベータ1、ベータ2、ベータ N になります。こういう証明です。これ大変ですね。それで、
で、もう一つ会議、これ、こういうのもやったんですけど、ちょっと記録しときましょう。会には、A は対角化可能ですから、正規ですから対角可能なわけね。で、ということは、CN が、固有値が、ファイエラムダを、こんなふうにか、多重度を含めてこんなに変えちゃうか。L 個でいいですか。で、アルファ i とアルファ j が違ってて、i not j ですね。で、mj は1以上にしましょうか。そうすると、これ、L 個の固有空間の直和になります。それで、アルファ i ですか。で、しかも、v のアルファ i と v のアルファ j っていうの、垂直です。だから、ここで、それぞれの、ここで、積極起きて取ると、ここ何、どこに使うかというと、並べるだけで、積極起きてができます。もうちょっと、VR ファイルの積極起きて作って、点て、最後の VR ファイルの積極起きて作って並べると、CN の積極起きてができます。で、というふうに、作りますね。だから、u イコール u の11 u の1の m1 次元 m1 から ml ってなるってこれも分かりますね。でこんなふうに並べるとこれユニタリーになります。 u の l の1これベクトルですよ。u の l の ml ですか。これユニタリーになります。ユニタリーになります。それで、で、そうすると、ユースター AU は、これはアルファ1の i の m1 という、こんなふうに、ちょっともういい加減に書いてくれ。アルファ L の、こんなふうに、対角化できます。で、大事なのは、V のアルファ J は、B 付辺です。どういうことかというと、V が V アルファ J にしましょうか。で、これは、これ A、A ですね。これ全部 A ですね。ちょっと A についてまずやってます。それで、AV がそうすると、アルファ J 倍の V ですね。で、で、BV に、これはさっきと同じことやってますよ。だから BAV で、これは B の、アルファ JV で。だから、結局、BV に A かけたら、アルファ J 倍するんですから、これから、最初最後だけ気づけば、BV が、V のアルファ J だってことです。B 付辺です。これは分かります。で、だからこれ何かというと、ちょっといい加減にしゃべると、U スター、これ座標変換すると、なんかここ B1、このブロックに応じて B1 から、BL というふうに同じブロックがなります。いいかな。例えば、B1 のところですけど、U1、この U1 は U の11ですか。B かけたら、またこれの定数倍になるわけですから、まあ、ここの部分だけで縦に並ぶ、あとは0なわけ。こんなになります。で、それで、あとはもう簡単で、もうおしまいでして、で、この形から実は BJ は
そのあこれがあの正規で、それでこういうブロックがなってる場合はあのこれ正規になります。これ簡単です。定義通りあの B が正規だから U スター BV が BU が正規 でこのそれぞれのブロックがあの正規になります。いいですか。これ全部こうゼロですから、これはあの簡単ですね。それでそうするとそれでちょっとこれ問いですけど、なんか演習の書いてなかった、 A イコール A1 A2、 A1 が MM1C、 A2 がこれも0ですよ、 MN2C にしましょうか。で A が正規ならば A1A2 正規です。これはやってみましょう。まあ、これできたらこれも分かりますね。BJ が正規というのは見えます。そうすると、で、そうすると、BJ が、何、今何質か、言うとか、VJ ですか。VJ スター VJ が、これ、なんか知らないけど、知らないってひどいからですけど、対角化できます。正規ですから。で、この VJ はユニタリーです。VJ はそうすると U の MJ、サイズ MJ ですかね。で、V を、V1 から Vn って書くと、もうおしまいでして、V スター、V スター書いちゃうと、V スターは、V1 スターから VL、これ N じゃなくて L ですね。こうなります。そうすると、簡単でして、V スター、U スター、AU の V は、どうなります？V1 スターから VL スターで、これはアルファ 1IM1 から、アルファ L の IM、L で、これ V1 から VL です。で、そうするとこれブロックごとに書くだけなんだけど、どうせこれIM1 だから関係なくて、V1 スター V1 を書くと単位グラスになって、これアルファ IM1 というふうに、こういうふうに、ここはブロックがアルファ1、アルファ L、IML になります。で、なんだっけ、で、V スターの、U スター D UV は、今度はこれ使っていくと、まあ、ここは星になってきます。こういう同じブロックがこういうふうに。で、こう、ちょっとこうわかんないですよ、だから。こんなふうに出てきちゃいます。こんなふうに対角ができます。こちらの回答の方が本当は見えやすいかなと思う。役に立つというのは、機能法だとあまりよく分かんないですね。本当で言うと。で、これの方が、イメージは湧きますね。この回答の方が。機能法はやっぱり、イメージ湧かないですね。あまり、数学者としては、あまり機能法好きじゃないですね。最終手段ですよ、機能法っていうのは。というわけです。